を製造する工場の操業を停止しています。大手電機メーカーのソニーは、熊本県菊陽町にあるスマートフォンなどに使われる画像センサーをする工場で製造ラインの稼働を停止しています。大手電機メーカーの三菱電機は、熊本県菊池市の液晶パネルの部品の工場と、熊本県甲州市の半導体の工場で製造ラインの稼働を停止しています。食品メーカー山崎製パンの熊本県菊池市にある工場が大きな損が出ていないということですが、設備の運転のため稼働を休止しているということです。熊本県内のスーパーやデパートでは営業を休止することが出ています。今日午前9時半現在、主なスーパーで営業を休止しているのは、イオンがイオンモール熊本、イオン富士店です。2つの店舗ともに、店頭で食品などの販売を行っているということです。セールが三人桜木、三人桜木店。サンディブ、丸食グループが、サンディブ千軍、サンディブ都会、サンディブシティ熊田、丸食島筋店、丸食三船店。ユメナートが、武蔵ヶ丘店、靴の屋店、清水店、江津店、堀山店、不本寺店、水前牛店、長峰店、新小田店、北見店、島崎店、上山店、浅草店、宇都店、松戸店。一方、熊本県内に21の店舗がある食品スーパーのソッキーは、すべての店で午前9時から営業しているということです。そのほかデパート、鶴屋百貨店が設備の安全を点検するため、今日1日営業を休止することを決めています。大手銀行では、いずれも熊本市内にある三菱東京 UFJ 銀行、三井住友銀行、みずほ銀行、リコナ銀行、三井住友信託銀行の支店は、通常通り営業しているということです。この後、午前10時半からは、省庁で会見が始まります。ここからは、災害担当ですので、今日お伝えしています。皆さん、今朝の省庁の紹介中でも、余震などについてお伝えしましたが、この後の会見で注目されているといったことでしょうか。やはり余震活動の、現状と見通しというところです。省庁が、先ほど会見の会見で、今後1週間程度、震度6程度の激しい揺れの余震が起きる可能性があるというふうに説明をしています。この大きな見通しは変わらないと思うんですけれども、今回の地震というのは、地震の規模の割には余震が多いということが特徴だというふうに思います。今、午前10時を通じるような手元にありませんが、午前9時現在ですね、ちょうど半日ぐらいということになると思うんですが、余震の回数、かなり感じる余震の回数が120近いと、ということでした。その中にはですね、震度6強というのが午前10時でありましたけれども、余震の中でも、かなり揺れの激しいものが起きているということで、今後もですね、激しい揺れが起きる可能性がありますので、注意していただきたいと思います。それから、その見通しという意味ではですね、ちょっとこちらの説明したいんですが、余震の起きる範囲ですね、一斉にちょっと注目してみたいと思います。これ、今日の未明までの、主な、地震の震源を、このように、いいところなんですが、改善が、そうですね、はい。一方、この黒い線はですね、国が主要な活動です。今回、最終的にこの辺りで起きているわけですが、このようにですね、南西に伸びるような方向で余震が起きているという説明が、6時半の会見ではありました。大きな余震も続きます。
日が明るくなってからですね、朝になってから若干当時に比べて減っています。翌日7時で4回、その後で8回、5回、3回となって減っていますけれども、先ほど申しました通りまだ地震発生から半日しか経っておりませんので今後の地震があると思います。十分注意するようにします。次のページは、余震の分数です。余震期全体にですね、先ほどは、どちらかというと南西の方が発達という方で見えたんですけども、やっぱり全体に全体にわたって余震活動があるという動きが見ていけることになります。最後のページに、他の地震、内陸で現場に発生した天気が続いている阪神淡路大震災以降の主な地震との余震対策の確認を進めています。今回の地震が高い地震の地震が続いています。それから一番下の一番上の青い方というのが、西海峡の新潟県というのが、これは特に余震活動が高くなっています。その次の新潟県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 最後に説明しますけども、予想がまだまだ厳しいです。今後1週間程度は、予想の仕事を感じて、予定程度を発表する予定に可能性がありますので、準備検査していただきたいと思います。少々の記者会見でも用意いたしました。今、会見でもありましたように、少々は、例えば15時6分ごろ、長田県で震度7を観測した地震について、平成28年、長田地震と発表したことができました。少々は、ご苦労様。では、始めると、皆さん、最初のことは、地震について、お話しします。先生は被害が出た地震について名前を付けることがあります。先ほど代表からですね、公式の対応を聞いていただきたいと思いますけども、これは様々な調査や確認を行ったり、あるいは状態などの、女性のための対応を行っていく、面接した分が、どうも進みやすいということがありますので、今回、一つ早い段階ですけども、名前を付けることになりまして、今後は、その時というふうに考えていきます。所長会見の方は、私について、地震についてなりました。はい、女性学生についてですね、先ほどご例を聞いてもらいました。女性学生についてなりまして、女性としては、簡単ですね、今日、座りとかですね、一緒になってから、例えば、午前9時までの時間の際、必ず発生、それから10時までの発生ということで、若干、この状態は今となっているんですけれども、まだ半日か、大体2時間か、成長時間から発生が、それから5時間から1時間から、予想が続いていることになっています。それから、予想が起きている範囲について、先ほどの図をちょっと申し上げたので、やったんですけれども、今朝の会見では、予想が起きている範囲というのを、どうしてもかなり気にした判断が予想が起きているんですが、何時間でかかってないですか。先ほどの会では、予想が全員に、その発生が問題だということで、その指示が正解をしています。震度7を獲得した山本県、各地で震度が出ているほか、予想と見られる地震についていて、それはどんなようですか。山本県で震度7の激しい揺れを観測する地震があったのは、昨夜9時26分ごろでした。震度7を獲得した山本県松島市は、建物が崩壊したという情報があり、すでに揺れが続いていまして、今の地震についてです。というときに、震度7を獲得した山本県松島市は、8時間半経ちました。先ほど日の時間を迎えて、明かりが来ました。完全に床が潰されています。何が激しく壊れています。地震から一夜が明けて、今日の状況が明らかになってきました。松島市の店舗です。あ、もしもし。現在では高さ1メートルほどの石の辺が幅5メートルに渡って崩れました。この地では多くの建物や塀が壊れています。本日みんなに見たかったんですよ。そんなこんなの電気が消え、電気がブワーッと目の前を2人。松島市では一人住宅が倒壊し、男性が家族5人と一緒に下地になりましたが、2時間後に無事救助されました。島に入り込んだけど、今大丈夫。今は、見たかったから。震度5強を観測した。この時は、見たかった。皆さんの中で、少しだけ覚えてください。皆さんの中で、少しだけ覚えてください。